いよいよこっちの方にかかります。1本2本3本4本5本6本7本かかってるんですけど、奥に見えるヒノキの方に上がっていって、そこからロープを垂らして、これ今一番上にある木の枝を落として、こっちの枝もですね落として、状況が見えるようになってから、そっちのシギの木の上にかかってる、トップのところをちょっと少しずつ落としていきます。
ちょっと失敗したな。わあ最悪あ大丈夫だ。あ危ない危ない。くそー、電池がなくなった。何時？ 3 時半？あと1本だけ切りたいんだよな。